トライです。まひろです。くるくるくる、トライまひろです。今日は何ですか？今日もかなり答えづらい質問を聞いちゃいたいと思います、うん、AV 女優さんは、うん、みんなもともと芸能人になりたくて、うん、でも芸能人になれないから、うん、AV 女優さんになったのか、うん、っていうのを聞きたいんですよね。なるほど。これちょっと答えづらいかもしれないですけど、いや、めちゃくちゃ難しいな。なんで AV 女優になったかってみんなそれぞれもちろん理由は違うと思うんですけど、現に私もアイドルを目指してたことがあったから芸能界への憧れとかは確かにあったわけで、でもなんかその目指してて、あ、これアイドルになれなさそうだからじゃあ AV 女優やろうみたいな感じでは私はなくて、レッスンをしていく過程でなんかこれちょっとでも自分がやりたかったことと違うな、年齢もあるしなっていうのもあったんですよ。私がアイドルになりたいなと思ったのが17歳終わり18歳ぐらいだったから、ぶっちゃけ遅かったんですよ。多分アイドルやってる子って小学校の時からやってる方とかもいるし、でもそしたらやっぱアイドルになれないからウェブ中になったのってなりますよね。でもそういうわけではなくて、本当にアイドルに興味を持ったきっかけであったエビスマスカッツさんの存在が結構私は大きくて、アイドルだけど自分の好きなエッチなこともお仕事にできるいいなって思ったんですよ。当時はね、エロに対していろいろ無知なことが多かったから、そういうお仕事に興味がありました。むっつり高校生の時とか友達にはそんな風には考えてるとか絶対話せなかったけど、結構心の奥底ではむっつりの部分があって、この仕事やってみたいなって思ったんです。じゃあ、うん、正直もしアイドルになれたとして、17の時に、そしたらもう AV 女優になってないですか？どうなんですか。難しいこと聞きますね。未来予知？未来というか、まあ過去がもし違ったらっていう。どうですかね、まあ、もしかしたらなってなかったかもしれないですし、なってたかもしれないですし、でも正直エロに関する仕事はしたかったかもしれないですよね、うん、まあ、エビスマスカッツさんめちゃくちゃ特殊だと思うんですけど、普通アイドルになったらなかなかエッチなことってできないですよね。そうですよね。なんか純白なイメージですもんね、うん、むしろすごいなんか処女みたいな、恋愛禁止みたいなイメージなんで、絶対チオとか知らなそう、言葉知ってると思うんですけどね。いや、知らないですよ、アイドルの子は。いや、ごめんなさい、僕がちょっと心が切られてるかも分からないですけどいや、冗談です、冗談です、はい、冗談ではないか。まあ、まひろさんは別に、AV 女優に、ね、たくてなってる。うん、なりたくてなりました。そのアイドルになれなくてちょっとグラビアもやってみてなりたくて、そっから踏み込んだ感じ。周りの子見ててどうですか？やっぱし芸能人になれないから、AV 女優になるみたいな子が多いんですかね？そんなことないと思いますよ。でもこういうお仕事をすることで、まあ、ラジオだったりとか、まあ、こうやって YouTube とかテレビとか、まあ、いろいろ別のお仕事につながるっていうのは事実だから、もしかしたらそういうことをしたくてなる方はいるかもしれないけど、本当に単純にエロが好きな人もいると思うし、お金目的の人もいると思うし、芸能人みたいな体験もしたいと思うし、でもやっぱ結論みんなエロは好きなんだと思いますけどね。うん、エロ好きじゃない女優さんとかいないんですか？好きじゃないか。でも全部が全部自分の好きなエロにはできないから、それの葛藤はある気がする。自分もあるし。なるほど、エロは好きだけど、おしっこしてくださいとかおならしてくださいと言われたら、確かにそれもエロだけどそれはしたくないみたいな。それはあるんですね、うん、ちょっと話変わりますけど、アイドルもともとやりたかったけど、AV 女優になったじゃないですか、でもやっぱりアイドルみたいな活動もできてるなと思いますか？いや、私はね、思ったんです、レッスンをした時に。これは私に向いてないってテイラー・スウィフト踊ったんですけど、踊れなかったんですよ
アイドル本当に目指してたんですか？やめ出してました。なりたかったけどちょっと甘く見てた部分があったから、まあ、このお仕事をしてアイドル的な活動はしてないですけど、まあ、こうやって YouTube とかできてるのはアイドルをしてたらできなかったんじゃないかなって思いますね。だからみんながみんなそういうわけではないですけど、その何か目的のためにもしかしたらやってる方はいるかもしれないですよね。やっぱ芸能界の憧れでなる人もいるんじゃないかなと思うんですけど、やっぱどっちで芸能人の人と仲良くなったりとかできるんですか？どうですかね。まあでも今の時代 SNS が普及してますから、もしかしたら SNS でつながれることはあるんじゃないかなって思います。なるほど、まあ、でも仕事で正直絡むことってなかなかないですもんね。あ、そうですね、もうそんな慣れ慣れしくできないですよね。でも確かにもしかしたら、芸能人の方が女優さんのファンで応援メッセージとか送れる場合とかは全然ありますもんね。あると思います。まあ、逆もしっかり送ってについてとか、こんなの言ったらちょっとかなり生々しい話ですけど、はい、まあ、一般の人として DM 送るよりかは、一旦 AV 女優になって DM 送った方が返信来る率は高そうですよね。あー、確かに。それで言うとなんで返信来る率が上がるかっていうのも、タイプだからっていうのもあると思うんですけど、誰か分かってる安心感とかもありそうですよね。全く知らない人かは、動画でちゃんと見たことある人、そういう活動をしてる人の方がなんか安心じゃないですか。頼み元というんですか。なるほど、だから例えば誰か芸能人の方とつながりたいから AV 女優になったとか、その目的があってなったとしても、慣れてそこまでたどり着くことがすごいじゃないですか。その人の努力だから、何はともあれすごい。そうですね。どうですか、どう話したらいいいや、でもそれも努力ですよね。だってやっぱ芸能人になりたいと思う人の、まあ、ちょっと分かんないですけど、まあ半分もいかないかもしれない、3割くらいは、ただただ芸能人と仲良くなりたいとか、推しとつながりたいみたいな感じで芸能人になりたいって思ってる人もいると思うんですよ、そういう意味では。でも私は芸能人になれないから、じゃあ AV 女優になるって言って目指すっていうのは、もしかして結構正しい努力かもしれないなと思って、なんか目的のために手段を選ばないっていうことですか。ああ、なるほど。かっこいいですかね、それ。でも、まあ、みんながみんなそうではないと思うんです。ちゃんと理由があるんだと思いますけど。芸能人になりたいだけ AV 女優になるっていうのはあんまむしろ少ないんですかね。パッと私が思う感じ少なそうなイメージ。好きとかの多いですね。多いと思います。続かないと思いますね、絶対。そうなんですね。それでは皆さんいかがだったでしょうか。ちょっとみんなが気になるところだったと思います。いろいろ思うことはあると思いますが、ぜひ温かい目で見守ってください。それではチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。ただいまひろでした。バイバイ。